見取り図じゃないか。師匠酔っ払うといっつもこのページ見せてくるんすよ。なんでもここの整備に関わってたらしくて、どんだけ苦労したか、どんだけ学ぶところが多かったか、めちゃくちゃ語るんす。なのに頓挫してどんだけ無念だったかって。お弟子さん、うわ、なんすか。詳しい話を聞きたいんですが、いいっすか。いいっすか。いいっすよ。興味ありありなんすね。ここブレーカー室ですか。でも配電自体は当然止まってますよね。いや、この施設確か自家発電っすよ。なんせ海中なんで。ほう。え、じゃあここで電力を、あ、ブレーカーって書いてあるね、戻せばエレベーターを普通に使えるようになると。え、じゃあブレーカーを上げれば電気が通る、エレベーターも動くってことですか。同じこと言ってる。まあそうっすけど。なんすか兄さん、侵入でもするんすか。なあ、そうしちゃいたいくらい興味ありありなんすよ。しちゃいたいっすね。じゃあ4人以上で行かなきゃダメっすよ。何それ。え、ここミュージアムって名前っすけど、どっちかっていうとアミューズメント施設なんすよ。よく見るとブロッサムルートとマイカルートって書いてあるんですよね。あ、これは潜入ルートじゃなくて、なんかその施設を巡るためのルートなんだ。あ、本当だ。え、そんなとこにマイカルートなんてきちんと作るぐらいにマイカのことフィーチャーしてたんだね、この頃。なでもお客さんが二手に分かれて別々に進むんだそうで。へー、バディとバディで。あ、で1と2両方今回はじゃあいけるってこと。で、各ルート何個かずつ試練をこなしてコインを集めていくらしいんです。めっちゃ面白そうじゃん。ちょっと楽しそう。だよね。2人以上で協力しないと解けない試練もあるそうで。ほう。だから2ルートで4人は必要ってわけっすね。なるほど。そんで最後ここで合流するじゃないですか。その時全部のコインが揃ってたらエレベーターが上がるらしいっす。ほう。なるほどなるほど。いやー、わかるっすよ兄さん。この感じ脱出ゲームっぽくてワクワクしちゃうっすよね、うん、ワクワクする。俺もオープンしてたら挑戦してみたかったっす。いや、4人とかでやってみたいね。おい弟子、ここまで来たら試練とやらの内容も教えろ。え、リンク貼ってあるじゃないですか。ほら、試練の内容って。あ、何これ、ホームページというか公式ホームページの内容をそのまま閲覧してるのか。でもね、どの試練も難易度激ヤバっすよ。部屋の中にあるパネルをちゃんと読めば答えがわかるって設計だったみたいですけど、んー、そのパネルも貼られないうちに、あー、なるほどね、いきなり開発中止だってなったらしいっすから。それはつまり前もって試練の答えを調べていかなければ行き詰まるってことだ。あー、これこの資料見るに8個ぐらい試練あるってことか。つーか、それ以前に通路にも難がありまくりっすけどね。なんか外側通ってるよね、通路。え、マイカルートのここだっけな。繋がってなかったりする。なんでも初期不良で防火シャッターが折りっぱなしになっちゃったって。なるほど。エース君倉庫とかいうとこで解除キー入れれば一時的に開くらしいっすけど、ね、うーわ、めっちゃ面白いじゃん。これブロッサムルートの方でエース君倉庫いじってマイカルートの方動かすみたいなことでしょ。はいはい、ちょっとメモ取らせて。あと、あ、そう、ここここなんてもう通路を建設する前に開発中止になっちゃったそうで。ほう、マイカの方がやっぱり過酷なんだね。じゃあここには道がないってことですか。そうっすよ。でもってゴールへは両ルート側からたどり着かなきゃエレベーターが動かないらしいんで、うんうん、まあクリアは絶対不可能のまま閉鎖されちゃったわけっすね。なるほど。なんとか道をつなげる方法は。カグラとショーのところって近いからなんか飛び移ったりできないかね、壁壊して。繋がっとるさ。
お前さんたちに見えておらんだけで。誰くもじ重要な発言するお年寄り来たよ。ああこの人、いつからそこに。あれ出たことあるよね。そっか、くもじって名前だったっけ。人間の人に隙を与えるようではまだまだだな。仰せの通りだ。先のお言葉聞き流せません。見えない道とは一体。そうか、ミュージアムの下の採掘場。しかりわしら古き者たちは地図を習っとる。そら、あ、これが採掘場の構造か。すげえ遠回り。びっくりするほど遠回りだし、あとブロッサムもなんかついでに中央管理室にわざわざ行くようになってるな。本当だ、これなら道が途切れているところも迂回できる。おお、おじいさん憎いっすね。ねえ、カラクリんところさ、地面掘ってから行かない？もうそれですげえショートカットできるじゃん。ああ、ただミュージアムから採掘場って、うん、確かリフトで行き来するんすけど、そのリフトの動かし方が超ややこしくて、師匠ってば中央管理室とかいうとこに通い詰める羽目に。おい、どこで油売ってんだ相棒。の同僚だ。つまみ仕入れてきたぞ。マイカの大工たちと飲むぞ。喜んで。つうことでこの辺で失礼するっすよ。はい、いろいろありがとうございました。あ、おじいさんも一緒に飲みません？マイカの人たちとの仲取り持ってほしいっす。うまい酒があるなら行こうか。木丸の戦に同道できるほど若くもないし。いや、この弟子は何をどこまで蹴取っておられるのやら。大変助かり申した。この弟子将来仕事できるようになるんだろうな。お弟子さんもこのじいさんもいい一日。初めて知り合った人とこういうコミュニケーション取れる人って強いよね。何の話してんのか分からんけど。あ、いいね、なんかマイカと交流深まってくっていうのいいな、見てるの。よし、みんな。このイベント自体はやっぱりそのまま成功してくれるといいよね。大祭神楽として、うん、絆計画は失敗してみたいな。時間もない。海中ミュージアムの見取り図をもとに情報を整理しよう。イエス。まずスタート地点は隕石の採掘場から直結するここ。はい。ゴールはメテオフロートにつながるこのエレベーターだ。うんうん。エレベーターを動かす条件は2つありましたね。1つ目はブレーカーを上げること。これは潜入先で対応すれば良い話です。寛容なのはもう一つの条件。全てのコインを集めることだったよね。あ、そうかそうか、それ集めないと最終的なエレベーターに行っても開かないのか。じゃあ地面掘ってルートはダメだね。コインはブロッサムルートとマイカルートの試練を攻略することで手に入る。うんうん、いや本当に楽しそう。これ二手に分かれて各ルートの試練に挑むしかねえんだろう。うん、ああ、問題は試練の内容だ。何が問われるかについては見取り図に書いてある。でも肝心の答えが分からない。潜入先にヒントはないって話だったから事前に解き方を調べないとね。途切れた通路の件もお忘れなく。迂回のための情報が必要かと。今回じゃ本当に全部集めないといけないんだ。必要な操作はブロッサムルートとマイカルートにある全ての試練の解き方を知ること。はい、これでまず8個。そして通行不可の箇所について抜け道を通るための情報を得ることだ。これで9個目か。そのための聞き込みの対象は。よし、これで繋がった。対象は、まあ、ここにいる全ての人ってことか。なんか、うん、お猿まで連れてきてるのね。
なんか勢ぞろいって感じだね。絆計画を止めるために本物の絆に頼ろう。僕たちはこれまで人からもたらされた情報を使って南極を乗り越えてきた。これはその集大成だと思う。ねえ、何しろ今回は見取り図上の障害を全部クリアせにゃならん。一丁、知り合い全員片っ端から当たってみようや。ただここにいる方々は今異文化交流に心を尽くしていらっしゃいます。そこにお邪魔するわけですから、その方と一番縁の深いものが聞き込みをすべきでしょうね。そうだね。これまでと変わんない。あ、やれやルーク。え、何、ルークが全部聞き込みするってこと？もちろんだアーロン、僕はやる、やってやる。違えわ、お前捜査開始前によく吠えるだろうが。そういうことね、勘違いしてた。ああ、あれか。うん、やっぱりあれがないと始まらないよね。ボス、どうぞおかけください。ちょっと待って、おそらく最後となる号令を。なんか式の時も悲しかったけどさ、このままなでしこ全然関わんないで終わるの、それはそれで寂しいよね。なんか出てきたりすんのかな、この後。この号令の時になでしこがニヤニヤしながら見てて欲しかったんだけど。ああ、ビーストおよびアウトイッター、忍者並びにドギ以上よ。あ、ごめん。行こう、チームボンド、捜査開始だ。すいません、今変なとこで飛ばした。で、これで今から捜査をしていくと。で、誰が行くかは今まで通り多分バディを選んで行くことになんだろうね。4人で行けよいやいや、本当にそうだよね。今回は選ぶ必要ないよね。僕はメンバー、僕は信じている。僕たちが出会った人たちを、僕たちが紡いできた絆を。ここは僕たち4人がこれまでに築いてきた絆を、紡いできたか紡いできた絆を思い出そう。それで海辺にいる人たちをよく見ればきっと誰が会いに行くべきかわかるはずだ。だから4人で行こうって、もう必要ないじゃんマジか。魔法の掛け声で誰かに背中を押してほしい。もういきなりわかんないな。え、これチェズレイで CA 仲間として覚えた言葉っていうこともあり得るし、単純にショーを見て知っている言葉でルークっていう可能性もあるよね。ユリちゃん、飛行船で閉じ込められた少女、この人は絶対木馬。うわ、いっぱいいんな。マイカの里について学びたい木馬。小杉さん、四季と一番深い交流があったものを探している。四季と一番深い交流、やっぱルークだよね。今いる中では、ボンドの中では。ルーク、はい、狙え得だ。犬面、ルーク、グレン、アーロン、ヤサオ、シバコが一緒にいる。シバコに懐かれてんの誰だっけ。ルークだよね、ルーク。あ、でもバディか。殺されかけた時にいたから、ルークとアーロンだ。で、チャック夫人。長髪の恩人。グレーコートの恩人。ん？ちょっと待って、本当に。はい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 。ルークとチェズレイってことだ。グレーコートと長髪。はいはいはい。で、ガコン。カラクリ氏、老夫婦と話をしている。もうわかんないね、ここまた。またわかんないっすね。カラクリ氏。
モクマチェズレイならどっちか当たりだと思うんだけど、ちょっとわかんない。はい、虎徹を見守っている。2人候補が出てくるな。大体虎徹だとやっぱモクマ連れて行きたいよね。でもゴンゾーと直接のコミュニケーションってなるとやっぱルークとかがいいのかな。で、何かと縁がある、まあ何かと縁があるチェズレイを連れていけばいいのかな。陶芸家と話している、なおさらチェズレイだね。で、マイカの巫女衆、ショーマンデビューを夢見ている。あ、そうなんだ。ショーマンとしてだと、まあマイカじゃねえ、モクマと、あと誰、巫女たちと話が一番通じるのはチェズレイだよね。モクマ、チェズレイ。まあ、このバディ3つは全部違うバディなんだ。はー、というか、アーロンオンリー少なくない？グレンのみか。まあ、コミュニケーションそんなに上手い人じゃないから、わかるっちゃわかるけど。じゃあ、まず、ルーク・アーロンのコンビで行った時に通れる場所を探そう。マイカの里違う。ここルーク行くね。で、ここはルーク・アーロンでセットで行ける。これ違う。これわかんない。で、この辺はチェズレイが結構。で、ここにルーク必要か。あ、わかんないけど、モクマかもしんないけど。で、ショーマンデビュー目指してる。了解。ごめんよ。かなり今までで一番長考してんじゃない。ルーク・アーロンで行った時に、1、2、3、4、5。いやー、なんか違う気がするな。5歩で終わんの？1、2、3、4、5、6、7だもんな。巫女衆は通らない。小杖まで行きたかったんだよな、本当は。小杖とグレンつながっててくれればいいんだけど、ただグレンまでって最短で5歩だから、これが間違ってるって可能性はないか、ほぼ。グレンは必ず行き止まりとして会う感じだね。で、アーロン連れて行かなきゃいけない場所は多分このヤッサオとグレンだけだから、そうだよね、他にアーロンと深い縁のある人はいないので、間違いないはず。シバコと一緒だもんね。で、闇カジノで殺されかけた。うん、 OK、 行こう。ルークとアーロン、行くぞ、ルーク。行こう、アーロン。で、ヤサオが一番だよね。ユリは通らなくていいから。で、それ以外はもうグレンに行く最短ルートはここしかないので、ヤサオに行きます。このバディがまず合ってるからな。二人合ってないといけないっていうの結構難しいとこではあるけど。ミカグラ海岸、お祭り会場。かわいい。どうした、飼い主さんとはぐれちゃったのか。そうか、じゃあしばらく僕と一緒にいるかい。かわいい。よかった。いい子だ。じゃあこのボール投げるから一緒に取りに行こうか。マジかよ。おいルーク、あの犬。あ、間違いない、シバコだ。あの、ヤサオさん、シバコ。かわいい。久しぶりだな、シバコ。元気そうで嬉しいよ。あ、ルークさん、アーロンさん、いらしてたんですね。はい。ヤサオさん、助かりました。昨夜は本当にお世話になりました。あんな危ない場所までヘリを飛ばしてもらって。よかった。とんでもない。アーロンさんから受けた恩を返したまでです。てめえのは過払いだろ。え、うんうん、
どうも照れてるみたいなので代弁しますね。ありがとうございます。ヤサオさん、あなたには感謝してもしきれません。いつか改めてお礼させてください。だそうです。だそうですじゃねえ。何捏造してんだクソドギーが。なんだって。クソドギーじゃない、クソルークだよ。ぶっ飛ばすぞ。どうでもいいわ。なんだてめえ。よかった。いやすみません、なんだか兄弟みたいだなと。お二人を見てると僕とグレンが子供だった頃のこと思い出します。つまりよく喧嘩してたってことですか。まあそうですね。なのに当たり前のようにいつも一緒にいました。お二人はどんなお子さんだったんですか。ごく普通ですね。変わったところといえば、父がカードゲームのバカラが大好きだったんで真似していつも遊んでたことかな。ガキの遊びにしちゃ洒落てるじゃねえか。そうや。おいルーク、確かミュージアムの見取り図によりゃ、ああブロッサムルートカジノのアトラクションはバカラがテーマだ。かわいい。ヤサオさん、お聞きしたいのは、確かバカラって手札の合計の一桁目が9に近い方が勝ちで、つまり10以上のカードは0としてカウントするっていうルールでしたよね。ええ、そうです。でもブロッサムにはローカルルールもありまして。え、ローカルルール。いけるな。オッケー、合ってたですよね。ええ、カードには4つのスート、スペード、ハート、クローバー、ダイヤがありますよね。この町のローカルルールではスペードは忍者、ハートは巫女でマイカのことを表し、クローバーはディーラー、ダイヤはショーマンでブロッサムのことを表すんです。マイカを表すルート、表すカードとブロッサムを表すカードを一緒に使った方が同じ数字だった場合は勝ちになるんですよ。そうなんですか。マイカとブロッサムが手を取り合うと強くなる。ええ、あの頃の三角倉島ではこのローカルルールが普通だったと思います。確かアッカルド社長が提案したルールじゃなかったかな。マイカとブロッサムの仲が悪化するにつれ廃れてしまいましたが、あーなるほど、だからミュージアム建設してた頃のアッカルドの想定するバカラならそれが正しいだろうってことか。いえ、きっとこれからまた蘇りますよそのルール。ああ、かもな。よかった。そうですね、僕たちがそうしていかないとですよね。あ、もうしばっこかわいい。なるほど。ミカグラのローカルルール、いかにも役立ちそうな情報だ。なんだよ、犬っころに釣られて元刑事の勘でも戻ってきたか。それは違う。違うよ、ヒーローの勘さ。お前、急にそのモードになるのマジでやめろ。オッケー、カジノのアトラクション。お、ん？あ、エース君倉庫の情報も手に入れなきゃいけないんだ。なんか想定より数多いなと思って、カジノのアトラクションの情報を手に入れたと、こっちは6個、こっちも6個。これ全ての情報を手に入れないと進めないっていうことだよね、今回は。はい、ということでここら辺でちょっとキリがいいとは言いにくいけど、まあ一回間に休みを入れてまた次のパートにつなごうかなと思います。ではでは、ありがとうございました。またよろしくお願いします。